敵がいるっち。どうするっち。敵を発見。まともだ。敵は一体っち。余裕着々っち。ゲージたまってるっち。イマジンモード発動っち。敵がいるっち。どうするっち。敵がいるっち。オイラは戦いたくねっち。敵がいるっち。オイラは戦いたくねっち。敵がいるっち。オイラは戦く。敵を発見。敵がいっぱいいるっち。かかってこたっち。やるだろ。あと一体ちびきさんだと終わらせろっち。敵を発見っち。逃げるなら今っち。敵がいる。敵がいっぱいっち。なぜここだっち。敵が満タンっち。絶好のチャンスっち。ぐっすり寝てたろ。で、どういうことなんだ。自警団はただ秋葉を守りたいだけなんだよ。そのために妄想を壊している。俺たちと似ているのかもしれないな。でも理由は思うんです。妄想って必ずしも悪いことなのでしょうか。え？確かに琴美さんは妄想に逃げ込んでいるのかもしれません。でもそれが琴美さんにとっての幸せな世界なんじゃないでしょうか。だからここは琴美さんの居場所なんだと思います。居場所か。そうなのかもしれないな。じゃあ壊すのをやめるのか。それこそ誰かさんの意思に反するけどな。違う、そうじゃないんだ。サキはただ壊したいだけじゃない。琴美の世界を、琴美の妄想を壊したいわけじゃない。琴美を傷つけたいわけじゃないんだ。だからきっと琴美を傷つけずに救う方法があるはずなんだ。リユは賛成です。リユも琴美さんを傷つけたくはありません。だよ。なんか俺だけ悪者みたいじゃねえか。ヤマト、お前はどうなんだ。誰も傷つけずに世界を救おうっていうのか。バッドエンドで話題が持ちきりになるこの時代に。ああ、そうだ。好きにしろよ。リーダーは不在。副リーダーはお前だろ。ヤマトさん。よし、行こう。俺たちが琴美を守るんだ。敵がいる。まだまだ。敵を3体発見っち。先手のチャンスっち。やるなさ。仕事したっち。もっと頑張れっち。楽勝。敵を発見っち。逃げるなら今っち。あれ？
琴美さんがいません。まさか奥に。急ごう、このままじゃ妄想主が。扉を発見ち、ノック。や、敵がいる。敵は2体っち。先制攻撃で飛ばしたぜ。なんだか。はっ、やるだろ。敵が倒したっち。やるだろ。やるだろ。ぶっ飛べ。敵、あと1体っち。ちゃんと終わらせろっち。敵がいる。敵をいっぱい発見っち。先制攻撃を減らせっち。やるだろ。ぜ、楽勝。やるだろ。敵あと1体っち。さっさと終わらせろっち。なんだろ。お宝の匂いがするっち。さっさと探せっち。
発見っち。逃げるなら今っち。敵がいるっち。オイラは戦いたくねっち。はっ。敵を発見っち。逃げるなら今っち。敵がいるっち。オイラは戦いたくねっち。敵がいるっち。どうするっち。敵はたったの2体っち。オイラの敵じゃねっち。まだまだ。はっ、はっ、はっ、はっ。やっ、チームアスラ1体撃破っち。敵はできるっち。敵がいるっち。オイラは戦いたくねっち。敵は3体しかいねっち。負けるわけない。これでもはっ、はっ、これでもやるだろ。もう一つ落として、これでももう一つ落として、いい予感がするっち。敵は4体っち。隙を突きまくれっち。これでもはっ、やるだろ。もう一つ落として、これでもラッソ。今残り2体っち。みんな頑張れっち。なかなかやるな、お嬢さん。まさかここまで手こずるとは思わなかったぞ。だったらちょっと突っ立ってなさい。すぐに終わらせてあげるわ。そういうわけにはいかないな。我々は妄想を壊し、秋葉原を守らねばならぬ。誰があんたなんかに。朝日さん、見てください。不気味な妄想種じゃねえか。団長、何してるんだ。やはり来たのだな。諸君らはおとなしく見ていればいい。ここから先は我々の役目だ。
おい、自警団、好き勝手に暴れてんじゃねえよ。ここは琴美の大切な居場所なんだ。だから琴美から奪わないでくれ。ああ、私も秋葉原の住民に手荒な真似はしたくない。だがしかし、妄想を壊さねば秋葉原は侵食されたままだ。秋葉原を守るためには時として強硬な姿勢が必要なのだよ。チッ、言葉じゃ無理ってわけか。やっほー、遅くなりました。ようやく来たか。くそ、あかりくん、あおいくん、この者たちは君たちに任せよう。これは正しい秋葉原を守るための戦いだ。よくわからないけど、ごめんね、アサヒ。団長の命令は絶対だから。な、待ってくれ。俺たちはお前たちと戦いたいわけじゃない。それじゃ、行くよ、アオイ。わかった。皆さん、来ます。ワンダフルダインのあかりちゃんが成敗する。楽に行こうって。お手柔らかにお願いしたのに。ぶっ飛べ、ぶっ飛べ。団長を倒せば。琴美、大丈夫か？ほう、まだ粘るか。いい加減諦めたら良いものを。死んでもお断りを。あの世から恨み続けてあげる。妄想師が暴走してしまったか。どうしたの？ねえ、どうしたの？琴美！どうやら見境なしのようだな。自分を産んだ親を攻撃するなんて。なんだかまずそうな雰囲気だっち。おい、立花、妄想師が向かってくるぞ。くそ、やるしかないのか。でも、それだと琴美さんの妄想が。やめて、お願い。ああ、当たり前だ。俺たちはお前の妄想を壊したりはしない。おい、立花、間違ってぶっ倒しちまうんじゃねえぞ。ヤマトさんこそ気をつけてくださいね。みんな頑張るっち。約束するよ、琴美、俺たちがお前の世界を守る。お手並み拝見と行こうか。みんな気をつけろ。絶対にとどめを刺すなよ。敵は3対1、焦る必要はないっち。かかってこいよ。はっ、これでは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 、やるだか。楽になったわ。あと1体、さっさと終わらせるし。マジンモード発動できるし。これが本気だ。楽になった。3年生、3年生、3年生、これで残り1体、ぶっ飛べ。袋叩きするし。大丈夫。
まだ倒しきってない。しぶといやつで助かったぜ。なんとかなりましたね。壊れてないの？ああ、約束したろ、俺たちはお前の妄想を壊したりしないって。爪が甘いな。え？やめろー！はあ！私の世界が、ね、どういうこと、どうして？琴美。ね、おい琴美、しっかりしろ。大丈夫ですか？お前、恨みたいのならいくらでも恨みたまえ。これも秋葉原のためなのだ。なのだ。なのです。妄想の破壊を確認。秋葉原自警団、直ちに撤収。あとのことは諸君らに任せよう。くそ、あいつら。なあ琴美、大丈夫か？返事をしてくれ。琴美さん、琴美さん。大丈夫か？気を失ってるみたいです。こいつの妄想、守れなかったな。くそ、なんで？朝日、落ち着くっち。琴美を連れて早く出るっち。なんで、なんでなんだよ。元に戻ってますね。妄想の侵食、どこにも見当たりません。ああ、綺麗さっぱりな。くそ！お嬢様。お嬢様！吉野さん。その…ちょっといろいろあって、それで気を失っちゃってるみたいなんです。朝日様たちがお嬢様を助けてくださったのですか？助けられなかった。朝日さん、お嬢様、ご無事でしたか？お怪我はありませんか？吉野。はい、吉野です。お嬢様の吉野でございます。ここは電気街口ですよ。お嬢様の大好きなレディオ会館の前です。え、まさか。なんで私はここに。ここはどこ？お嬢様はだいぶお疲れのようですね。さあ、早くお屋敷に戻って。違う！いや、違う！知らない！こんな場所、私は知らない！どういうことだ？私に構わないで。の顔も見たくないわ。お嬢様、これは命令よ。今すぐ私の目の前から消えなさい。琴美、落ち着け。吉野さんはずっとお前のことを。いいんです、朝日様。わかりました、お嬢様。そうよ、これは命令なの。お嬢様の言いつけならば仕方ありません。お嬢様の意志は私の意志ですから、しばらくの間おいとまを取らせていただきます。どこに行くんですか？お嬢様の目につかないどこかです。では失礼いたします。吉野さん。おい、お前、吉野さんがどれだけ心配してたと思ってんだよ。こんな場所知らない。なんであんなこと言うんだ。こんな世界知らない。琴美さん。おい、大丈夫か？都合よく気を失いやがって。
シノさんを探してきますね。あ、頼む。アサヒさんたちはどこか琴美さんが横になれる場所へ。この状況、あそこしかねえな。明美さんなら事情を分かってもらえるだろうな。さっさと連れてこうぜ。スミレのエデンだ。上書きに気をつけろっち。